しょ。こんばんは、あんこ。サブ。よいしょ。タイガーさんこんばんは。マスオさんこんばんは。アッタマンさんこんばんは。なんかさ、これか。どっちだろう。なんかカメラの後ろのが緩くなったのかな。マスオさんこんばんは。アッタマンさんこんばんは。タカさんこんばんは。ガマブンタさんこんばんは。お久しぶりかな。うん、明るくなった。こんばんは。つかぴーさんこんばんは。そう、3月の公演日程発表されました。イエイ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 。今日もサザエさんになろうと思います。ヨッシーさんこんばんは。ヨッシーさんこんばんは。ハヤトさんこんばんは。ヒョウさんこんばんは。カミテルさんこんばんは。シンさんこんばんは。ヤスベイさんこんばんは。ヤスさんこんばんは。はじめまして、川又優奈です。スーさんこんばんは。したのが入らんね。よし、つる。こんばんにゃ。そうだ、今日は猫の日にゃ。サザエさんに猫の日。こんばんにゃ。しおりーさんこんばんは。糸電話の糸ちゃんさんこんばんは。グラハムさんこんばんは。たくなぎさんこんばんは。お久しぶり。クレイジーさんこんばんは。津田ひろふみさんこんばんは。ひらつぐさんこんばんは。ふうにさんこんばんは。あっきさんこんばんは。お、かみてるさんありがとうございます。そう、スチューデンツがね、夜放送がありましたね。見てくれましたか。そう、前髪くるりんこ。満月ライダーさん、ハルオソーリさんこんばんは。お、あきらさんありがとうございます。にゃんにゃん。そう、徳島公園、イエイ、ありがとうございます。お久しぶりですね。見た、みんな。レッドミラさんこんばんは。スチューデンツ、カツボの福岡さんこんばんは。いつもこの色だよ。小麦色だよ。うんと、そう、スチューデンツ見てくれた、みんな見てくれた。ヒューナね、これさ、でもまだ放送されてないとこあるんかな。言わん方がいい。フラペチーノさんやっほー。パンジャラ、パンジャラモンスターさんこんばんちゃ。こんばんちゃん。うさぴょん。そう、杏仁プリンね、言うな。実は実は、あの ST48 のこの2期生のオーディションの二次審査で神戸の会場まで行ったんですよ。でその帰りにあの中華街行って、たまたま買ったんですよ、プリンを。事件って答え知っとったわけじゃないんじゃけど、プリンを買っとって、でね、瓶が可愛いけまだ残しとったんよ。ほら見える、ほら一緒やろ。すごくない？めちゃめちゃ偶然。平田おじさんや吉かなさんこんばんは。やすさんこんばんは。そう、神戸の南京町のとこに行って、この神戸ミルクさんのね、生杏仁プリンをたまたま買ってたんですよ。
なので食べたのは実は2回目でした。めちゃめちゃね、もう美味しすぎてさ、美味しすぎてまた食べれてよかったです。しかも生杏仁じゃけんさ、あの冷やしとかんといけんやつで言うのもあれだったんですよ。冷やしながら持って帰って次の日の朝すぐ食べた。そう、めっちゃさ、みんなさ、数字がね、そう、このね、まだ見てない方は生杏仁プリンがなんだ鍵となるので、ぜひぜひお楽しみに実はそう食べてたんです、プライベートで。でもあのあれは知らんかったいうな、本当にたまたまだんよ。モノボケ、モノボケさ、なんかさ見たら分かった、なんかパセリにいけちゃいけちゃとかって無理やりこうやってあげられない、はいみたいななって、何やろうと思って全然まだ考えれてなくて、どうしようと思ってたら、そうだからちょっとあるもので悩んで、ああなりました何かは言わんけど。あやさんこんばんは。今北産業食レポ、え分からん、よかったよかった。でも言うのなんかめっちゃ緊張しとったなと思って、ほんまこんな感じじゃなかったよね、めっちゃ緊張しとったけど、びっくりした。たくみんさんやっほー、今日は部屋をお片付けします。お片付けって言ってもそんなありませんけど、よいしょ、やっほー、やっほほー、言うな妹キャラ、ほんま。でもまだちっちゃい子もさおるしさ、いっぱい言うても3人か、中3中2中1もおるし、ゆうなはお姉さん部類にはまだ入れない。トトロパパさんこんばんは。ほんとコメントできてた。ゆうな本当に語彙力なさすぎてさ困るんよね、語彙力というか、なんか単語言葉が出てこん、簡単な言葉しか出てこんのんや、なんかなんて言うんじゃろ、なんかすごかったですみたいなしか言えんくて、なんかどうすごかったんって言われるとすごかったですみたいなすごい謎なことを言うんですよ、焦ると、特に焦るともっとわからんくなるんですよね、困っちゃいます。そう、背景の文字、じゃあ告知します、告知タイムいきます。見えておりますか、これ見えとる。冬物さんこんばんは。炎上さんおばんです。もう食レポの時はなんか食べれたことが嬉しすぎて目がキラキラしてました目がキラキラでおりました。よいしょ、見えますかこれ。そういうの風船めちゃめちゃのバーンっていうの嫌いないよ。あのバルワードとかの風船はさあんまり割れんじゃん、じゃけん全然いいんじゃけど、あーなんか割るって思っとる風船は本当に苦手、めちゃめちゃ嫌いです。トマギさんこんばんは。カズさんこんばんは。マスギさんこんばんは。おひさんとももさんこんばんは。はい、僕の太陽公園ですね、二木研究生が今もやっている僕の太陽公演の3月の公演が決まりました。はい、これねちょっとね朝作ったけんさ、あの3月7日までしかないんじゃけど、
本当はあの3月末の予定がホームページに上がりましたのでお楽しみに。ホームページじゃないんや、何だったっけ、オフィシャルサイトって言うんじゃろ。なんか今日朝ママに言われて何が違うかよく分からんけど、オフィシャルサイトって言いなさいって言われて入って、オフィシャルサイトに3月の予定は出ておりますのでぜひぜひご確認ください。はい、とりあえずね、2月28日は広島国際フェリーポートですね。来週かな、1週間後ぐらいに国際フェリーポートがあります。これはもうチケット始まってる？もう決まったっけ？だったよね。はい、そして発表されました3月6日と3月7日金曜土曜日なんですけどは、徳島県の徳島小松島湖、合ってる？ごめん調べてなかったです、があります。徳島県ですであります。6日は6時半から開演です。7日は6時から開演です。ぜひぜひ四国の方はこちらに遊びに来てください。小松島港了解です。じゃあちょっと徳島のこともお勉強してから行くね。はい、徳島です。ゆうな徳島は初かな、多分初な気がする。多分徳島初でございます。そうなんや、金曜日はちょっと平日なんじゃけど、まあ、土曜日もあるので徳島はぜひぜひ遊びに来てください。ともあきさん50人ありがとう。つぼゆうすけさんこんばんは。そしてこれは広島であるイベントです。杉下の瀬戸内アイドルフェスティバル SIF って読むんですね。瀬戸内のアイドルが集まるステージイベントがあります。はい、これは3月14日土曜日、3月15日日曜日に11時開演で、いろんな場所でねステージがあるんですが、広島クラブクワトロ、言えた今、広島クラブクワトロですであります。まあ他のところもあるんですけど略せばシフかな。東京アイドルフェスティバルはティフじゃもんね、シフかな、わかんない。はい、他の場所でもねいろいろあるのでぜひぜひアイドル全般好きだよっていう方は、 STU48 の2期生だけが出るのでね、2期生も見た後に、見た後とかその前後でね他のアイドルさんのとこにも遊びに行ってみてください。はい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 、タカさんこんばんは、マットさんこんばんは。広島港での木体は全部投げる予定。そう、徳島はもうあのチケット販売始まっておりますので、あのあれを見てください、公式サイトをね、はい、見に行ってみてください。タメ吉見に行きます。あ、28日はそうです、風兄さん28日、お待ちしております。タメ吉ね、タメ吉はねダンスがねかっこよくてね結構見れると思いますよ。前に出ること多いと思います。シフって読む？これはねメンバーも発表されたっけ？私らまだ何も聞いとらん何も聞いとらん。メンバー出た？え、なんかこの公演のとかもほんまにホームページで知るんですよ、出演メンバーを。なので本当にちゃんとホームページ確認しとかないとって感じです。いや、公式サイトやばい、ホームページって言ってしまう、慣れとるけんね。そう、はい、ですのでまだかわかんない、出させてもらえるかな。出れることになったらぜひぜひ遊びに来てね、他のメンバーでも応援しに行ってあげて。
3月14、15日です。行ってみてね。キュウリさんこんばんは。瀬戸福さんこんばんは。ありがとうございます。そう、瀬戸内アイドルフェスティバルはキツネレコンコンさんとかサザンクロスさんもだったっけなとか、いろいろユーナは聞いたことがあるアイドルさんがたくさんご一緒させていただきますので、ぜひぜひ一緒にやりたいなと思いますが、出れるかなユーナ。あ、63日ありがとう。キヨ兄さんこんばんは。わからん、まだ全然練習もしてないし、わかんない。なるみさんありがとう。頑張るね、公演出れるように。徳島、香川、岡山、そうじゃね、その3つじゃねの公演が決まりました。3月中に。3月はいろんなとこ行くので、17、18、19、20だったっけ、なんか3日続けてありますね。そちらもお楽しみに。フィールネオさんもだ、そうだ、フィールネオさん、サザンクロスは鹿児島のアイドルだったかな、3人組のサザンクロスさん。冬物さん50年のありがとう。そう、広島とか中国地方とかでも、鹿児島もいろんな西日本のアイドルさんかなが大集合って感じですかね。うん、いろんなとこ行けるのはすごい楽しみです。各県のさ、なんかなんて言うんだろう、美味しいものとかお土産とかゲットできたらいいなと思っております。そして皆さんお忘れではないですか、2月24日明日、明後日かは舞浜アンフィシアターで全国ツアー追加公演があります。2期生は1期生さん、ドラフト3期生さんと一緒にステージに立たせていただきます。イエイ、初のね、なんかちょっと会場図みたいなやつ調べて見てみたんですけど、めちゃめちゃ大きくて、大きくない、めちゃめちゃ大きいんよ、びっくりした、こんな大きいじゃんと思って。しかもなんかね、ちょっと変わった形をしてるんですよね、客席とかもね、ステージも。受験ちょっとお初の大きい場所でやらせていただきます。ドキドキなんですが、24日も頑張るので、ぜひぜひ応援よろしくお願いします。そうなの、全メンバーね、全メンバーかな、うん、かな、ほとんどのメンバーもうほぼほぼ全員かな、揃うので、イエイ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 、お楽しみに。もうめちゃめちゃテンション上がっております。でもさ、多分お泊りじゃん、初のお泊りでさ、準備宣言いけんしさ、ちょっとドキドキなのよ、ほんまに。ちょっと緊張もありつつ、そのなんかステージの緊張もあるけど、泊まるってことの緊張もある。久々のお泊まり、そう、ママもおらんし起きれるかなって感じ。頑張らんやいけん、頑張ります。舞浜来てね、ありがとう。マスイさんこんばんは。ゆうくりいちごさんこんばんは。そうなの、あら固まった、あったやん。そう、全国ツアーはお昼公演と夜公演で、2期生は初の2回公演、1日2回の公演で、言うな結構本番燃え尽きるタイプなんですよ。受験僕対公演とか終わったら、もうなんかお見送り終わったら、終わってまあスタッフさんとかに挨拶するんですよ。そしたらなんかもう一気に気が抜けて、急に眠たくなるというか、ふわーってなるけん、夜公演まで体力を残せれるように頑張ります。渡瀬さんありがとう。それも待っております。誰と一緒かな、そういうの、修学旅行以来かな、
誰かとお泊まり、ねえねえとはしたけど東京行った時に、それ以外は分からん。そう、舞浜アンフィシアターはなんか調べたんですよ、そうやってネットで。そしたらなんか敷地所在地はディズニーランドになってるらしくて、なってるらしくてというかなってて、なのでディズニーのすぐ隣なんですよね。友達にね、そのね、なんか舞浜アンフィシアターってどこにあるんって言われたけんね、ディズニーランドの横って言ってね、ディズニーのモノレールあるじゃんって、ディズニーのモノレールあってその中にあるんよって言ったら、モノレールのこのなんだ電車の中にあるもんだと思ったらしくて、そういうことじゃないよって思って、言うなら説明がおかしかった。ディズニーのさあるじゃん、こうぐるっと回るやつ、あれのその線路のこの内側にあるんや、わかる？大きい円があるじゃん、ランドがあって、あランドこっちか、ランドがあってシーがあって、でここら辺にあるんよアンフィシアター。そうモノレールの中ですると思ったらしい。言うなら説明がおかしかった。これはみんな分かってくれた？びっくりしたの。 STU 大大レスキさんありがとう。そうなんや、お客さん入らんじゃんと思って。よし、それじゃあ天下行きます。スペシャルギフトくださった方お名前を呼びします。お返事ください。はい、糸電話の糸ちゃんさん、はい、あこちらの握手会もあります、まだですけど。糸電話の糸ちゃんさんいるかな、ありがとうございます。やすさん、はーい、やすさん、はーい、タイガーさん、あ、やすさんありがとう。タイガーさん、はい、ありがとう。マスオさん、マスオさん、はーい、ヨッシーさん、はーい、いるかな、グラハムさん、はーい、あ、マスオさんありがとう。バンジェラモンスターさん、はーい、グラハムさんありがとう。ヨッシーさんありがとう。キョさんおわんです。ヤマボンさん、はーい、浮遊物さん、はーい、皆さんありがとうございます、ありがとう。それではランキング13位からも天下行きたいと思います。13位マガさん、はーい、お初かな。12位マスオさん、はーい。11位なるみさん、はーい。10位たけたんさん、はーい。9位あやさん、はーい。8位マットさんでいい？マットさん、28日広島、あ、僕隊かな。めっちゃ勝手に思う。7位かずさん、はーい。6位クレイジーさん、はーい。5位しおりんさん、はーい。4位たかさん、はーい。3位グラハムさん、はーい。2位バンジャラモンスターさん、はーい。1位ゆまぽんさん、はーい、ありがとうございます。イエイ、ありがとう。あとね、これ AKB48 57枚目シングルのねタイトル未定だったんですが、決まりましたね。これ失恋ありがとう、3月18日発売ということです。どんな曲なのかみんなたちも楽しみです。こちらも大握手会がありますので、ぜひぜひ。そう、ママさんすごいよね、さらっと作ったってびっくりした。はい、あ、そうだ、今日はそうチリパの放送があります。なのでぜひぜひ夜ラジオ聞いてみてね。ラジコっていうアプリで
広島の人は無料かな、でなんか県外の人は有料だったかな、なんかお金がいるんかな、があります。まああとラジオがある人は多分広島の人はあの合わせれば聞けるかな。なのでチリパがありますので、どんなことをお話ししているのでしょうか、お楽しみに。ゆうのも今日お昼寝したけんあれかな、夜聞こうかな。そうチリパ、チリメンパーティーっていう広島の佐竹さん、ボールボーイ佐竹さんが MC をしているラジオ番組がありますので、ぜひぜひお楽しみに聞いてください聞いてください。そうあとなんかあった告知ないかな、ないかな。チリメンジャコ、そうチリメン、チリメンジャコとなんかチリメン、そのチリメンをかけた STU48 がラジオ番組を通して成長していくみたいな書いてあったサイトに。マクドナルド食べました、いいな、マクド食べたい。よしそろそろお時間かな、明日は朝します、7時8時ぐらいかな、また予定入れてきます。ありがとうございました。それでは皆さん、はーい皆さん、はーありがとうございました。チリパぜひぜひお聞きください、バイバーイ。そうギター、音楽の授業でギターしたら皮むけた指で弾きよったら皮むけた。おやすみ、バイバーイ、ありがとうございました、また明日、おやすみ、皮またね、バイバーイ、バイバイ、バイバイ、会いに来てねおやすみなさい、バイバイ、またねまたね、おやすみなさい、ありがとう。